涼しい。こんにちは。ピーターパン。やあ、ティンカーベル。フック船長がどうしたって？ジョン・ダーリンが誘拐された？それは大変だ。みんな起きるんだ。どうしたのピーター？ジョン・ダーリンがフック船長に誘拐されたんだ。大変だ。ジョンを助けに行こう。いいか、ボートに乗ってまずはウェンディとマイケルを探す。それからジョンを救うんだ。了解。ねえ、みんなも来てくれるよね。ロストキッズ全員の力が必要なんだ。来てね。川のところで待ってる。ティンカーベル、行くぞ。ボートに向かえ。海賊たちが行くぞ。待ってくれよ。みんな一緒に来てくれてありがとう。ボートに乗ったら安全のために立ち上がったり手や足を外に出さないでね。シースープのからも手を離しちゃダメだよ。さあ先に行ってるね。 Thanks for helping us today, lost kids. Now, safety is important, so stay in your seat and keep your hands, arms, feet, and legs inside the boat. And keep an eye on small kids. Okay? あ、撮ってたのに。全部下げてます。どこにいる？すごい気づいてない。心の古傷に触れるな。船長、今回はあれはやめておきましょうね。分かっておると言っているだろう。分かってらっしゃるということが確認できてよろしゅうございました。お前にアイデアを聞いたのが間違いだった。